ホネアラス症を予防する蜂蜜の食べ物。ホネアラス症は骨髄のカルシウム不足から起こります。したがって、どのような食べ物がカルシウム量を増やしてくれるかを知らなくてはいけません。カルシウムは私たちの体に絶対必要な栄養素です。特に骨の健康を維持するには欠かせません。今日はぜひとも食生活に取り入れたい骨アラス症を予防する食べ物をご紹介しましょう。魚介類。数多くある魚介類の中でも、骨アラス症の予防におすすめな魚介は、イワシ、マグロ、アサリ、エビなどです。豆類はカルシウムが豊富で、かつ食物繊維も豊富です。準備方法、調理方法に気をつけて食べましょう。野菜。骨アラス症の予防に効果があるとされている野菜は、ほうれん草、ブロッコリー、スイスチャード、普段草、です。ナッツ類。ナッツ類にはカルシウムが豊富に含まれています。その中でもアーモンドは最もカルシウムを多く含んでいます。ただし、ナッツ類はカロリーも高いですので、食べ過ぎには気をつけましょう。ビタミン K。ビタミン K は、オステオカルシンと呼ばれるタンパク質の生成において重要な栄養素です。オステオカルシンは、ミネラルが正常に骨に蓄積されるのを助けます。ビタミン K を含む食べ物は、カラードグリーン、ブロッコリー、レタスです。ビタミン C。ビタミン C は、骨アラス症を予防する上で私たちの体に欠かせない栄養素です。なぜなら、健康な骨構造を形成、維持、修復する斧を助ける働きをするからです。ビタミン C が豊富な食べ物は、柑橘系のフルーツ、ピーマン、キウイフルーツをはじめ多くあります。ビタミン D。ビタミン D はカルシウムの吸収に必要な栄養素です。ビタミン D が欠乏していては、せっかくカルシウムを多く含む食べ物を食べても効果がないでしょう。ビタミン D はマグロ、サバ、油っぽい魚、鮭、栄養強化シリアルなどに含まれています。ビタミン A。ビタミン A は健康で強い骨を維持するのに必要な栄養素です。ビタミン A が豊富に含まれている食べ物は、人参、ほうれん草をはじめ、黄色やオレンジ色をしたフルーツや野菜です。その他のおすすめ、塩分の摂りすぎに気をつけましょう。塩分を摂りすぎると、尿からカルシウムが失われます。バランスの取れた食生活を維持することが大切です。つまり様々なグループの食べ物をバランスよく食べ、カロリーを記録しましょう。そうすることで、体重の増加を防ぐことができます。体重の増加は骨の健康にも関係してきます。リンやタンパク質が豊富な食べ物を食べ過ぎないようにしましょう。
これらは骨の形成や健康に必要な栄養素なのですが、摂りすぎると骨には良くありません。今日の記事を参考に皆さんもしましょう。